2025感想を語っていく。今日はノグリをいただきます。まずは無事に開催できたことに感謝。なぜなら開催エリア付近の大火事の影響でガチで延期が中止だと思ってたんだけど、少し調整入っていたがもう無事に完走できてよかった。ステージに関してやっぱ YG の年末すごすぎるなと思ってた。トレイジャーはもちろん、特にベビモンのデーモンハンターズの名曲カバーのところ、アウトの高音パートも神すぎて今思い立しても鳥肌やばい。でも今回結構注目されていたコラボステージがなんか炎要素が入ってたからなくなっちゃってめっちゃ悲しかったけど、仕方ないからマジで別の機会で披露してほしい。他にもジュンやスーパージュニアみたいな前世代のアーティストも見れてめっちゃ嬉しかった。そして今回印象に残っていたのがスキズ年間のアルバム賞を受賞して大泣きしたところだね。近年この賞ほとんど BTS かセブチが取っていたのでマジで報われてよかったな。みんなも今回の感想教えて。